広瀬川砂岩から見た、橋右の五津谷ポンプ場に入る橋脚名取川、砂岩幹線下水環境は、日本の宮城県仙台市にあり、広瀬川に架か,かる橋の一つである。南が、大白区小山4丁目、北が、若林区若林4丁目にあたる。名取川砂岩幹線という下水管を通す桁橋で、名取川に架か,かる橋ではない。広瀬川右岸側の汚水を集めて、 砂岩側に渡す橋である。橋を通る名取川砂岩幹線の汚水は南方にある氷山ポンプ場で吸い出されたもので、対岸の堤防の脇にある小津谷ポンプ場で、河原町や若林から出た汚水と合流し、さらに北に向かう。位置は、広瀬川の下流で、仙台バイパスを通す、地方橋の川上に並んでかかる。仙台市は、第二次世界大戦後に急速に進んだ。 市内河川、水路の汚染対策、及び従来のみ取式資料処理の限界を見越して、1957年に下水処理場の建設と本格的な下水道整備の計画を策定した。計画では、海岸近くに南カモを下水処理場を置き、市内から集めた汚水を送り込んで浄化する。市の中心から見て広瀬川の対岸になる地区の汚水は、あたご山ポンプ場から、 氷山ポンプ場を経由する長町幹線に送り、下水環境できたに渡す。それが、今の名取川左岸幹線下水環境である。ありがとうございます。